こんにちはみりんですけども。全防具紹介第14回。港星6で作成可能な防具の紹介。攻略段階のガンナー防具に触れた方は少ないでしょうが、ここからは馴染みのあるものもちらほら。それではやっていきましょう。ブナハ X シリーズ。発動スキル自体は相変わらず微妙で、カイア上位と同じような評価。頭と足で属性解放が、同等で装填数がつくためもしかしたら、といった程度でしょう。とはいえ、スロットや他スキルとの兼ね合いを考えると、スキル締めでもほぼ出ないため、あまり考慮せずとも良いかと。まあ、ブナハ装備なので、そんなものでしょう。リノプロ X シリーズ。上位同様にチグハグなスキル構成で、集中が有用かどうか、くらい。とはいえ、ここまで来て集中一点狙いで作成するのはやや弱いかなとなってくる頃合いで。装備更新をするにしても、これである必要はないと評して良いでしょう。スワロ X シリーズ。上位とスキルが変わり、調合成功率に。頭に3スロがあるとはいえ、調合成功率を採用する理由はなし。普通に遊ぶ分には、作ることはないでしょう。マグル X シリーズ。上位では罠しだった枠が G 級では最大数生産に。ただやはり、集中があるのに調合数もあったところで、用途がチグハグで使い道もなし。おまけに、星5希少特産品で交易できるペットパンプキンを22個消費する点は据え置き。正直、希少特産品をこんなところに優先する理由は微塵もないため、作らないのが無難でしょう。ジャギー X シリーズ。満腹スキルは消えたものの、お肉大好きと回復速度が追加。回復速度はともかく、満腹を適用しやすい携帯食料が、G 級ではないものとなりがち。その分を生肉でスタミナ回復ができるようになるため、スタミナ方面の利便性は無問題として良いでしょう。ただ、会場位では悪くなかった攻撃も、G 級まで来ると上昇比率が他と比べて心もとなく。生存方面、スタミナ方面、火力方面にスキルがあり便利なものの、器用貧乏枠という具合。ガンナーは弾強化付きの装備が手っ取り早いため、少し低めの評価。このスキルが欲しいと思うなら採用もありですが、ガンナー装備としてはそこまで有力でもないでしょう。バギー X シリーズ。見ての通りカスです。スキル間の相性がクソほどに何もなければ、汎用的な火力スキルもなし。おおよそ普通に狩るに置いて使う装備ではないため、どうあがいても不要でしょう。会場 EG級、近接ガンナー。すべてにおいてカス防具という、さすがに悲惨すぎるレベル。作成労力もスキル内容も他でよくね、という具合なので、作成はやめておきましょう。フロギー X シリーズ。発動スキルは毒無効が鉄面皮に変化。あとマイナススキルの消滅とスロットの増加により汎用性が増加。上位同様に早食いを盛るのが無難ですが、腕に通撃が3ポイント、頭と腰に貫通強化4ポイントがあり、5滴で通撃や貫通強化後の5滴があればそれが、早食いに起きれば両方を盛ることすら可能。さらに火力を上げることも、装飾品で生存に振ることもでき、拡張性においては G 級序盤では破格。砲丸でこれらの弾をしたいとするなら、選択肢として有力。ただ回避系スキルがないため、そこが大きな欠陥。そこの必要性は各々次第。ただ有力な選択肢として止めておくのが良いでしょう。それとハンターランク解放後は、通常弾強化後通撃3スロ1の腕が非常に有用。近接と同様、アブナ X 腕と相互互換になっているため、両方用意しておくのが無難でしょう。アシラ X シリーズ。近接と同様、採取に特化したスキル構成。攻略段階で用意するよりは、ハンターランク解放後に装備が整ってから作る類。一般的な採取用装備として軸になるため、その類の装備もガンナーでやるなら、作って損はないでしょう。無視素材と採取素材をそこそこ要求される点に注意。ウルク X シリーズ。こちらも近接と同様、G 級に来て回避距離が消え。ヘビーでは回避距離の有無が取り回しに関わりうるため、若干評価は低め。その代わりスタ級がつくため、弓での採用が不可能ではなくなるくらいでしょうか。ただ、ドスバギーとウルクススのクエストを回してまで作る価値があるか、となると怪しく。他スキルも微妙なため、スルーが無難でしょう。なぜか私のボックスには頭装備が3個ありますが。ラングロ X シリーズ。回であった通常弾強化が、上位でもあった攻撃が消滅。耐震梅毒という知らないスキルになっており、火力方面はおなくなり。ただ攻略段階において物理防弾が最もきつい、板金足をメタレルスキル構成だけは魅力。ジャギー X と並行して作れるため、そこを採用した方はピンポイントメタとしての役目でワンチャン。物理防弾での板金足は地獄そのもののため、こういった枠なら採用余地があるよ、程度のものですね。
インゴット X シリーズ。半導軽減と三段強化により、ペッコヘビーで採用の可能性あり。ペッコヘビーは通常弾、三弾、火炎弾、電撃弾、そして爆破弾と、幅広く撃てるためその部分補強としてはあり。攻略段階においては通常弾の方が、相手を選ばず使えるものの、攻略段階からペッコヘビーを採用する方など、間違いなく三弾運用が目的のため、この装備でも問題ないでしょう。反動軽減が勝手についてくること、作成労力がほぼゼロなことがやはり優秀ですね。ですが、それ以外の防弾ではあまり出番がなく、ゴミ同然な点には注意。ペッコ X シリーズ。攻撃かも捕獲の見極めも、防具スキルとしては基本的に貸すというほかなく。ただ三段強化が8ポイント、通撃が4ポイント付与。通撃の5隻があれば、この2個がスキルに追加。攻略段階の弓はディオスアロー系統など、拡散矢が最も無難な選択肢となるため、このスキルは悪くなく。三段強化、弱得、捕獲の見極めがあればある程度問題なくやれるため、弓では有用な選択肢。ペッコ戦を安定して処理をできる方は弓用装備としてあり、くらいなものでしょう。ペッコ Z シリーズ。相変わらず妙竹林なスキル構成で、積極採用したいスキルが一切なし。そもそもとして、ペッコは種の周回自体が厄介で、高難度の三等狩猟も星7のクエスト。さすがにこれを性能目当てに作るのはやめておいた方がいいでしょう。ルドロス X シリーズ。上位と変わらないスキル構成で、ランナー耳栓軸。スロットも多くない上耳栓手にはくすぶれ、汎用火力スキルもないため、個人的には非推奨。安定を取るには選択肢になりますが、G 級では狩猟時間が伸びることによる被弾リスク増加が厳しめ。余裕があるなら、火力スキル付きの装備を取るのが無難よりでしょう。ルドロス Z シリーズ。上位のそれから毒無効が追加。安定性はルドロス X と同程度。強化もルドロス X と同様のそれとして良いでしょう。弓は状態異常強化の恩恵が重要になることなど稀で、腹減り無効も元気ドリンクで対処可能。ロアル足を回してまで使うほどではない、という評価に落ち着くでしょうか。アーティア X シリーズ。スキルは反動軽減と連発数。特に足は速射が1V で落ち着くため、早期から使いたければ使える性能。ただ、速射に反動軽減が乗らないため、スキルの相性としてはいまいち。メインウェポンを強化する連発数と、サブウェポンの取り回しを改善する反動という具合。火力スキルをある程度しっかり詰めたい属性ライトにおいて、反動軽減にスキルを回す余裕はないため、そこまでの価値はなし。基本的にアーティア X の素材は近接に回した方が良いため、ガンナー戦でなければ後回しで良いでしょう。卑怯、花シリーズ。女性専用装備の一つではあるものの、スキルは非戦闘用で微妙。スロット数も少なく、実用性という観点で見る類の装備ではないという評価。完全に外見目的として良いでしょう。また、作成に各種太鼓の破片や交易品、特産品を使うため、アーティア X 作成に要する素材を空転も注意。ガノス X シリーズ。攻略段階では希少な連発数付き装備で、ライト防弾でなら採用の可能性あり程度。火力スキルもスロットも心もとないものの、腰装備が自由枠のため、ある程度融通が利き。各種属性強化をつけることくらいならできるため、攻略段階から属性ライトを使うならありでしょう。ガノス装備は必要素材が少なめな上、レア素材がないのもあり、作りやすいのも評価点でしょうかね。ガノス Z シリーズ。水神のカゴがあるものの、このスキルが欲しくなるラギア種には雷耐性がダメなため、用途が迷子。ランナーと弱得があるため、連射弓などで使えなくはないものの、攻略段階の連射弓自体かなり肩身が狭いため非推奨。スロットと腰装備でかなり拡張性があり、悪くはないものの、他でもいいかなくらいの評価。ランナー、弱得に腰装備と5隻、装飾品があれば G 級序盤にしては火力特化にできるため、悪くはないかと思います。そしてハンターランク解放後は通撃3スロ3の腕が、と言いたいところですが、これはアグナ X の通常弾強化に通撃3スロ3のほぼ介護感。攻略後のランナー採用がレアなこともあり、近接の方が圧倒的に出番は多く。素材は近接優先にして問題ないでしょう。レイヤー X シリーズ。相変わらずの耐久不利装備。体力増強があろうが回復量があろうが、ガンナーは基本的に2被弾で死ぬため評価は低め。であれば回避スキルの方が強い。となるため、この装備にしたい理由がなければ他で良いでしょう。防弾は武器にレイヤーの天輪を回す方が強いこともあり、まあさすがにですね。リオハート Z シリーズ。相変わらずのスキル構成で、積極採用する理由に関してはちょっとわからないですね。
火事場鬼まで上げれば火力スキルとして使えはするものの、スロットは少なめ。あまり生存に触れないため、まあやめておくのが無難でしょう。ベリオ X シリーズ。上位と同様のスキル構成に、通撃が5ポイント付与。5隻で簡単に弱得をつけれるため悪くはないものの、体術がやはり微妙。体術がマイナスでスタ級発動ならまだしも、体術回避性能の構成はさすがに不要。この時代の体術が弱いため、仕方ないのでしょうかね。ボロス X シリーズ。上位までの攻撃とブレ抑制は変わらず、防御強化が消え、体術が発動。いや、はい。体術が発動されても仕方なくて。ブレ抑制も5スロスキルな上、なくても大して問題ない類のスキル。攻撃だけなら他でも良いため、ボウガンでは厄介なボルボを回す必要はないでしょう。ボロス Z シリーズ。上位では13ポイントあった火事場が10ポイントに低下。代わりとして耳栓を獲得。上位同様の火事場装備に。と思いきや、なぜか上位では7個あったスロットが4個に大幅削減。ちょっとこれはあんまりではなかろうか。そしてついでに、氷武器は仮想敵が少ないことや、武器火力がとても低い問題があり。氷強化も活かしづらいため、まあ不要よりでしょう。ダブル X シリーズ。スキル構成は下位のまま変わらず。早食い鬼まで上げれば安定性はあるものの、早食いと火力スキルの構成はフロギー X でも可能。今作の見切りがそこまで強くないのもあり、ダブルを回してまで作る必要はないかなという。ただ、腰装備だけは達人4回飛距離1スロ3と若干優秀。基本的には不要な装備ですが、会心森で遊ぶ際にはちょこちょこ出番があり。ある程度装備が整い、暇になってきたら作るのもありでしょう。ネブラ X シリーズ。覚醒と装填数の相性が悪く、ガンナーの状態異常強化採用もレア。基本的にどれか1個はスキルがアップされてしまうため、少し頭を抱える構成。覚醒があり、回避性能もつけられるため、近い意味での採用が多いでしょうか。ただ、装填数が腐され、状態異常瓶を使うくらいなら爆破し続けた方が強い問題もあり。最低限のスキルはあるものの、基本は部分採用の方が無難でしょう。あとはサポガン用装備で腕が採用されるくらいですかね。こちらは現在は価値があまりないため、微妙ですが。ネブラ Z シリーズ。集中とスタミナダッシュに雷強化と、相変わらずの構成。数少ない集中装備ではあるものの、スロ枠も少なく火力スキルもなし。基本的には不要として良いでしょう。ハプル X シリーズ。貫通強化に装填速度、納刀術と、上位と打って変わって貫通ヘビー向けの構成。G級序盤から作成できる反動軽減不要の貫通砲は、ゴッドオブペングルスあたり。リミ解するとレベル2とレベル3の貫通を6装填が可能。それを活かしやすいスキルが組めるという。ペングルスなどと組んで使うなら大いにありでしょう。ドボル X シリーズ。副辻軸なのは相変わらずなものの、他がスタミナダッシュと集中に。自分をネブラ Z だと思い込む、一般通過率優ということで、評価は若干低め。靴が欲しいならイベクエボーグでこと足りるため、あまり作ることもないでしょう。ドボル Z シリーズ。近接では覚醒だった枠が装填数になり微妙に。根性も被弾前提の生存スキルということで、採用されることが少なめ。ここに交渉があったとて、となるため、まあさすがに不要よりでしょう。ヘリオス X シリーズ。高級耳栓と覚醒を買われてパチンコ装備での採用が多めなくらい。パチンコは肉質無視でダメージを稼ぐため、破壊王のデメリット面も気にならず。スロットも波にあるため、まあそりゃ採用されるよね。といった具合でしょう。パチンコを活かすなら最初はこれで、素材が整ってきたら部分採用にして利便性を上げるのが良いのではないでしょうか。ヘリオス Z シリーズ。おまけでついてる分にはとても強いが、積極採用する類ではない高級耳栓。さらに増弾のピアス以外で採用することがほとんどない装填数。近接と逆に、非常に微妙なスキル構成。正直、これに素材を回すくらいなら、ナバル弓やヘビー、近接頭防具に回す方が有用。さすがにナバル足を回してまで作るスペックではないでしょう。それじゃあ今回はここまで。振り返ってみると、ハンターランク解放後に使う装備って意外と星6にないものですね。次回が長めになるかもしれません。それじゃあおしまい。背景はギリネブラの食事をお送りしました。